6月10日、はい、時間がちょっと見えない10時半くらいですかね。裏番台太郎丸さんと野池に来ています。こんな夜中に釣れるのでしょうか。周りダメですかこれいいんじゃないですか、周り見てください、真っ暗です、真っ暗。こんな中で果たしてバスが釣れるのでしょうか釣れるのかな、ね、まあ、釣れなくてもね、一人気分メリークリスマス状態なんで大丈夫かなと思うんですけども、目立っていいですよね、はい、ダメですかこれ。大丈夫だと思います。まあ見づらいと思いますけど、ロットはベイトロット2本で勝負です。真っ暗で何も見えない、はい、ベイトロット2本でトップで釣りをしたいと思います。これも釣りはい、今日はすごいですね、うん、1人だけすごいタックルできてますね、これもう全部すごい、すごいですね。風めちゃめちゃ強いんですけど大丈夫ですか。これいいっすね。あ、クロック持ってた、持ってきたよ。俺もクロック、そんなに俺自分のタックルはもうめっちゃこう適当タックルですね、はい、まあ、バグ系でスローかな。あ、メリークリスマスって感じです。やばいですねやばいですね、それ何言った方がいいですか。あ、だいぶ減衰してね、これ前より減衰してね。まあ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 、池自体は小さくなるけど、これやばいっすよ。あれ水ねぐねっすか。え、なにこれマジで。ちょっとそんなもんよっか、これ水ねぐねっすか。あります。え、これ全然わかんねえじゃん、これ。え、これ水ねぐねっすか。どこなんの。ここから水ねぐねっすか。え、ここから水ねぐねっすか。鼻に抜かれてる。あ、今日近場の人だよ。向かい風じゃないっすか。向かい風、これ相当水抜いてんじゃないですか。もうやばいんじゃないの、これこれ。だからもう釣れます、これ魚いんの俺だってクロックスっすよ。え、これどうなってます。もっと奥まで、もっと奥まで行きましょう。もっと奥まで行っちゃう。限界水位ってやつ。もうこれ活動限界じゃないですか。もう水ねえじゃないですか。16強じゃない。来た来た来た、来ましたよ。暗闇でちょっと頑張って。え、サイズあんじゃねえの。サイズねえよ、ちっちゃい。マジマジマジ、魚気を感じた。この魚気を感じた瞬間、おおおお、ナマズです。え、ちょっとナマズ、え、ナマズ、え、ナマズっすか。お、ラージ、バズじゃねえっすか。ちょっといいっすか、いいっすか。あー、これはなんだっけ、タイプ X。 あー、映ってっかな。ちょっとライトオープン。タイプ X です。おおおお、見事だ。ラージですね。タイプ X で釣りました。ぬめってますね、魚。ぬめってますね。どうすか。来ましたね、タイプ X で。買えるかなと思ったら、おおお、来ました。すげえ。タイプ X。これ、ボツになったことって相変わらず。危なかった、今日、うん、今日の企画、ボツになったことでしたね。うん、やばいっすね。あ、よかった、起きて。すんげえデッドスローで引いてきたら来ました。ああ、そう。これも、電飾モード電飾モードっすよ。かなり見えてますけど、うん、バスに優しいかどうかって言ったらちょっと微妙、うん、これでいきます。今日はこれ見えますか。どうですか。あ、ホッパーフロック。そう、ホッパーフロックのやつにメガバスのブレードつけたやつ。ブレードチューンで、はい。このブレードもいらないブレードをちょっと福袋で抱き合わせて買わされたやつっす全然釣れないですね。困ったな。電飾がいけないのかな。困ったな。もう1時過ぎちゃいました。はい、ねえ、大丈夫ですか、時間。
怒られちゃうんじゃないんですか。